山柄って書いてある。山柄。フクロウ。山柄。山柄？これはフクロウ。青ゲラ。イカル。聞いたこと古いですね。キジバト。これ見るな。キビタキ。コマドリ。参考中。山椒食い。これなんだ。四十から桜井。これが桜が咲いてる。
大次郎。みそささい。わからんね。黒か。